はいどうも皆さんこんにちは、にすけです。霊夢です。マリサだぜ。というわけで今回もぷよペタフィクションやっていきます。やっていこうか。さて、なんかいろいろ喋りたいことあるんですよね。何だったんすか？そうなんですよね。まず一つ目なんですけど、でもいつよかったか今回の参加者が、48人とかなりの大人数になったんですよね。めちゃくちゃ多いのに、なんでそうなった？最後のスピッカーっていうのが一部の参加者が広めてくれたから、でも一気に更新したのも、前回は35人とかしかいなかったし、しかも今回はレベルが上昇より大量上がりました。僕の実況と知識で成立するかはわからない。これはね、解説より多くのことのように出ないといけないな。確かに解説役は必要かもね。でも一発はあなたの方から参加できるので、参加者の方はよろしくお願いします。手話でやっただからそこだけ検出してくれたぜ。そしてもう一つ目、私の国に応援ができました。国の実況生放送とかのか、そういうやつよ。あっちと参加いうモデレーターも参加をしている最強のリスナーが来てくれました。ちょこちょこ上がると思うのでよかったら皆さん登録してやってください。それが概要欄の URL に書いてる。そうだね、この URL にも発表します。ということで話したいことは以上です。本当はこの土日にいろんな出来事がもっとあったんですけど、収まりきらないのでまた今度。一応ぷよペタ実況だからな。これは、そうだね、実況しないとほぼ独断で、ってコメントが来るから、ちゃんと実況しなければ。そしていきなり芸人のを記録していく。コントローラーの上に監督したからね。そのコントローラーでやっているのか、生放送中に気づいたんだよね。早くコントローラー変えよ。ってみんなに言われたので4台目購入しましたよ。今年になって何台変えているんだ。今回は白なので、大敵に使っていきたい。いや色は関係ないだろ。さて、やばい危険になってきたぞ。なんでこうなったんだろ。一気に強いと思ったらベッド2のに切り替えちゃったから4台目危険になった。あ、やばいっす。スペースが安い賃貸物件くらいしかない。寝る場所に困るやつね。まあいいのが入るスペースで寝そうだけど。どういう話なんだよこれは。なんとかいいのを聞いたけど。これは厳しいですね。二人でいれば最強なんだよ。まあ意味のありきの危険に途中からなってきたからな。特に丈夫だとね。そういう状況になると辛すぎる。今回は開幕 CSD ですか。相手はパペブン。しぐしぐーあ、チケット2のがずれてしまったね。このずれ方は嫌だな。シンゲトリーパワー必要になるから、チケル2の数が少なくなってしまうぜ。なんとかにかがみつくいかないと勝ち目ないぞ。とりあえずというのだったので一回 DSD を消化して、相手が火力を強いとしているのになんとか綺麗な危険に戻したいですね。相手は今一ラインと来ているから余裕があるんじゃない。そうだね。とりあえずね、次回にというのが見えているからこれで地形を戻して、ある程度マシな地形には戻してきたな。ここから来るか。それとも火力を作りに行くか。いや、取っていった方がいいんじゃない。どっちかであればまだ取っていきたいよね。だけど最も効率のいいルートが見つからない。こういうルートが瞬間的に思いつく人は簡単に強いよな。わかる。見ていても気持ちいいよね。この計算は悪くないって入るよね。僕のプレイはまだちょっと気持ち悪いんだよな。なんか誤解を招きそうな言い方だな。これで勘違いした奴は心がけばれている。そういうことを言っちゃうお前の心もけばれている。落ちていく予定だったのですが、ティッピンが作れる形を見てしまうと、火力を作りに行っちゃう初心者みたいな男です。でも CSD を押し続けた結果、あと半分で勝てそうになっていったよ。さらにこのタイミングでペトリックを打っていく。これは場合によっては高いのでは。決めてたのにうまく火力が足りなかったぞ。ちょっとこの分は掘り落ちるのだがペトリックに行っていきたい。さらに続くように踏み込んでいきたいよね。これで、いけるんじゃないでしょうかね。シグシグシグ。もう一つ取りようなっちていきたいですね。大金だから不要なスキルだからね。さて、2戦目でござるよ。ござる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 。たまにござる必要になるのはなんだ。一時的にタイムスリップしたのか。もう10に乗ったら反抗期なんだから。二のに愛されない男。ペトリス実況者である以上は二のに愛されていきたい。会話の内容がネタ切れ感すごい。ゆっくり実況者とネタ切れはセットですから。ゆっくり実況者が全員ネタ切れみたいに言うなよ。しかも他の実況者よりもネタ切れなのに。そこを聞かれると僕は何も言い返せない。相手もミスったのかな。ちょっと高かったように見える。でもこれには少しのミスも強制になったからラッキー。最初はミスのリカバリーは終わったからここから踏み込んでいった。思ったけど相手の連打を思ったより決めが取っているからのっぽやばい。なんとここでまたミスを打っていく。これは終わった。おミスのリカバリーから始まって最後はおミスで負ける。対戦終了。結果、両方。ちょっとダメだな。コントローラーがやばいか。はい、もう少し慎重に置かなければ。これは開幕 TSD 行くのか。開幕 TSD で行きましょうか。結局このテンプレが一番良しく。結果のような安心感よ。まあ火力の作り方とかも覚えられるしな。そうなんだよな。このテンプレで使ったのを良くとか。他のテンプレで使えたりするからね。全部が6、3、3の練習はどうなったんだ。練習してますよ。ただやっぱり実戦で使おうとすると、もともとの実力が全然ないから使ってもまともに対戦できないんですけどね。やはり実力が反映されるってのは本当だったのか。あれは本当にそうだな。そもそもこの段階で難しいし、一人モードでやってもちょっと考えちゃうしね。だから要は慣れなんだろうけどな。さて、
ここは一本取り返してなんとか食らいついていく。これは何の戦略見ますか？無理やりだけど開幕シリーズ2ステージは、かなり無理やりに組んでいるよな。それこそ今のところ6-3にしてもよかったけどね。今やっちゃうと悲惨なことになるから、使い慣れた UHC 済みで組んでいくのがベスト。でも彼女は連組んでいるな。組んでいるね。久々に連の石となってしまうか。いや、そもそも繋がらないから大丈夫じゃないか。これは圧倒的に無理だね。どういう時にも気にしがちだからな。そうだな、この戦でを気にするのはよく見る光景。まあこれは手紙に UHC に打って勝つかな。性的にも厳しそうだしね。検査開始。シーズシーズ対戦終了。でもやっぱり重く慣れた時はドキッとする。レンの恐怖はテトラーの共通認識を。雑談パートですね。今日のテーマは何ですかね。もうすぐ今年も終わりますし、今年の振り返りとかここまでしましょう。もう12月なんですよね。厳密にはアカスと12月に突入します。ちょっとはやけど振り返りするか。ダメだね。また別に年末用の動画作ろうとは思うけど、一応ここでの振り返りはしておきたい。今年1年どうでしたか？ YouTube 大躍進のスタメンでしたね。今年はめちゃくちゃ伸びたよ。今年始まった時が何人だったんだ。これは2200人くらいしかいなかったね。これが新鮮人のみベースになっていって、今に至るって感じだね。正直ここまでは見と思ってた。いや、思わなかったね。今年の2人が届くなんて思わなかったし。そりゃそうだよな。だってあれだぜ、今年の最初に出した動画は引退動画だったんだよ。1月から開幕は引退したんだよね。それはもはや引退とは言わないのでは。引退動画はもう公開にしてあるから意外と知らない方は多いと思う。何が一致体だっけ。4月の上旬になって動画出していないのに登録者が伸びる現象があったんですよね。ぷよぷよの発狂ナイアガラの動画がバズったんだよな。あの動画がなかったら今の僕はなかったな。たまたまやった動画がターニングポイントになるとは。 YouTube って変なもんなんでしょうけどね。そしてその後は就活をしながらミックリの毎日投稿就活していたのか。実際4月とかはしていました。5月6月は今のおうち時間が増えたから必然的に YouTube の視聴回数も増えていたよ。そのせいで一気に知名度が上がったような気がする。そして7月は仕事と実況の復帰ですね。これが元々の勢いをさらに上げてきましたね。夏休みの伸びはでかかった。10月は初ステモンプよカップの開催、初めてのコラボ動画などもありました。そして10月は少しの今やに方向性を見直し続けて、今月から始めたノーキが脱獄で勢いを少しずつ取り戻しているという形で、見返してみるといろいろな出来事があったんだね。たくさんありましたね。いつもまだ12月が残っているんですけどね。12月、ぷよぷよの発売だけど、これがどうなるかだよね。新作がカラコットバズったりすると嬉しいな。意外と世の中から注目はされているらしいからな。一時的に再生数は上がるかもね。発売日に日本投稿したいんですよね。ゆっくり実況でゆっくり最速で出してやりたい。編集スピードと頻度だけは自信があるんだって。そう、それを取ったらこのチャンネルの強みなくなるんで、それだけははっきり言えるからな。まあスタメンいろいろありましたのって話だし、今のもたくさんの視聴者さんに支えられたというのが一番でかかった。今のコメントされても驚いてくれる人もいたし、きれいごとじゃなく普通に人に恵まれましたね。これからもこのチャンネルをよろしくお願いします。2人でいれば最強なんだよ。操作は十字キーかな。そもそも最適化するにあたって最適化はステップじゃなくて十字キー順序だし。一応安定と集計取ってみたんですけど、こんな感じの結果になりましたね。十字が6割、ステップ3割、両方1割って気がするな。ステップは慣れれば暴発が気なくなりそう。でもやっぱり十字の方が最適化は見やすいんだろうね。結構面白い動画が撮れました。皆さんご協力ありがとうございました。実写で逃れているのはどうですか？これは思ったんだけど、全の撮影許可を取らないといけないですからね。実際見せましたとかにも聞いたんだけど、撮れる原稿ってほとんどなくて、作品知名度も関わってくるんだろうな。僕が行った時は撮影 NG だったのに、有名 YouTuber がいるから撮影許可を見たところとかあったもん。なるほどね。結局知名度なのか。やれればそれもありだと思う。ただ今は状況が状況だから撮影自体にもそもそもいけないしね。確かにな。変換機で何かおすすめありますか？ Amazon のは当たり外れがめちゃくちゃ多そうなので、できれば大きい店舗で買えるやつ。わかる。 Amazon のやつは当たり外れはあるよね。でも僕の変換機は2つ目なんだけど、これ Amazon で買ったやつなんだよな。結構無駄の実現なのか。多分2年くらいは壊れずに使えていると思う。店だとそういううちのもの売ってないからね。この動画はボイスポーツテストやってみました。最高得点がハンド69、距離23、時間、ブレイン31、時間、でした。ゆうすけさんの記録も知りたいです。お願いします。一生のお願いです。ハンド73、体重10、ブレイン23でしたね。そうです。まだやってるの。熱があったのは初日だけでした。ってことで今日のコメント返しはここまでです。次回もコメントよろしくだぜ。前回に引き続くサイドさんの試合です。また来ていただいたんですか？なんか対戦しててめっちゃ面白いテンプレ組んでいたので、また採用させていただきました。もう準レギュラーみたいになっているじゃないか。ありがたいっすね。こういう時にある程度耐えられる実力が欲しい。すでに規制がそんなことになっている。あ、イッピー側のことですからね。気にしもサイドさんの本音気にして思ったけど、気にしをリカバリーする技術が良かった。お前はすればね、それは気にしは敗北を濃厚にするだけだぞ。なんだってセルビア、勝ってた。はい、文句言うやつは出てこいや。坂田さんですか？あ、ゆうすけです。そんで次は、立て組か。あ、
これパフェあったような気もする。まあいいや、取り逃しても。ほう、ついにパフェ取り逃してもいいやと言ってしまう。なんとテトリスやれって怒られるぞ。ハイドさんは、あれは何を組んでいるんですかね。初心者の僕からしてみればただのオキニスにしか見えないのですが。いや、明らかにいろいろ考えてそうだけどな。遠慮しててもあれなので僕は普通に PSD 打ちますよ。でも本当に何をやっているのかわからないね。なんかテレビとかの形は見えるんだけどね。でもあれって入るのか。あ、速度が速くなった。っていうか、いいのステージに近かったから何もされていないのにギリギリになっていっそう。あ、ハイドさんの方に動きがありそう。ジミーの、ってなんだそれ。めっちゃ回転しながらドリフト的に PSD 打ってったな。ハイドレンジャーでも、今までリプレイとかしなかったけど、これはさすがにするでしょ。これは芸術性が高いですね。ボイプレの形と影のシーンでの動きの面白さがありますよね。っていうか、好きだし、こういう絵の具寝ちゃうのはすごいわ。なんか神経一品、っていうらしいですね。そうなのか、一応名前があるんだな。なんか調べてもあまり出てこなかったから、っていうかわからないですけど。っていうか、なんでやられそうになっているんだよ。何がですか、もうやられましたよ。さすがにこれは勝てるチャンスあったんじゃない。やっぱり強いな、ハイドさんは。この人動画を決めようとしている。ダメだこりゃ。